ミッケーフハオチーライフ。知らない人もいるだろうから、コーネの裏垢、コーさん裏垢って意味知ってるって言われちゃってた。だはコーネの裏垢はですね、見た映画をの感想を言ったりとかしてるのでね、裏でもなんでもないそう、まあ、映画アカウントみたいになってるけど、もうなんで分けたかっていうと、大元のツイッターはその配信とか、その例えばグッズとかもあるじゃん、大元の活動において、まあ、ほんとそれしか興味ないよって人も結構いると思うのね。だからその日常的に、そうなんかこう趣味とか映画の感想とかを気軽にツイートするために、なんかコーネもさ、いやそんなの気にせずツイートしてもいいんだよってみんな言ってくれるけどさ、なコーネが気にしちゃうから、もういっそのことじゃあ分けちゃえってなって分けちゃえって言ってね、作っちゃいました。